はい、どうも皆さんこんにちは、ポコポコです。今回ですね、この3連休を利用していろいろ車を見に行ってきました。その中の今日はこのトヨタのハリアーについて紹介させていただきたいと思います。もうハリアーといえばSUV の中でも人気車種でありますし、もう結構 YouTube でも動画かなり上がってるので、あえて車に関してそんなに今更ながら触れることもないと思うんですけれども、じゃあなんで今回ハリアーを見に行ったかというと、最近ホンダの方で、CR-V 出てますよね。でそのハリアーと CR-V とあとはマツダの CX-5 ですか、その辺あたりが大体こうライバル車という感じで見られてますので、 CR-V が出てきたことによってハリアーのその価格であったり値引きがどのように変化しているかっていうのを自分でも見たかったのがありましたので、今回はちょっと行ってきました。で、まあカタログはだいたいこんな感じになってます。で、店頭の方に試乗車があったんですけど、私が行ったお店の試乗車はエレガンスのターボになりました。で、そちらの方に試乗させていただいたんですけれども、まずハリアーと言いますと、動力源に関しては、大きく分けて3種類あります。普通のガソリン車 NA のガソリン車 2.0 で、150馬力ぐらいかな、153ぐらいかな、ちょっとその辺忘れたんですけど、それとあとはガソリンのターボ車と、それともう一つはハイブリッドの3種類大きく分けて、でターボになるとまあもちろん価格は上がるんですけれども、ハイブリッドと比べるとどのぐらい違うんだろう。ターボのプレミアムでこのぐらいの価格、一方ハイブリッドだとこうなります。はい、ターボももうマイルドな感じで伸びるターボでいいのかなと思ったので、まあ車には合ってると思いますね。で、こちらの内装もちょっとこちらもノーマルではないんですよね。内装の方にもメタルレザーパッケージというのがありまして、本革仕様の内装になってます。で、ところどころにこうメタル感のある内装というふうになってます。これちょっと豪華ですよね。こういった仕様もありまして、はい、これ確かダークサドルタンという内装になるんですけれど、内装色になるんですけれども、この内張りとこのシートの色も合わせた感じで、ちょっとしたその室内にいる感じがしますよね。高級な、これ個人的に私大好きです。はい、結構内装黒っていうのが定番なんですけど、それに飽きた方はこういった内装もいいのではないでしょうか。はい、普通だとこういう風に黒がベースになってるんで、はい、こういったシートポジションを記憶できるものもグレードによってはついています。一番下のエレガンスはないのかな、プレミアムあたりからですよね。はい、こちらが
大まかな燃費なんですけど、こちらがターボになります。ターボだとこのくらいですね。はい、でハイブリッドになるとこちら、実際は街乗り仕様ですとせいぜい15か16だと思います。でこちらが普通の NA の方が、こちらも実際は10人ぐらいかな。はい、安全装備に関してはちょっとホンダの CRV と比べると若干安全装備の面では劣ると思います。ホンダの場合はちょっとクルーズコントロールに関しても、自動で前の車を追従していくシステムとかついてますけど、ハリアーの場合はいちいち設定しないといけない絡みもあったりするので、やっぱりその辺は新しい方が後出しじゃんけんじゃないですけど優れてる部分が多いっていうのは正直なところ。で事前にハリアーの前に CRV も見たんですけれども、 CRV も内装の質感は、以前とは比べ物にならないくらい上がってました。でも正直なところ内装の質感をよく見せるのはトヨタの方がうまいと感じました。お金は CRV の方が内装にかけてるとは思いますけれども、そのかけてる割にそれほどかけたように見えないというのが正直な感想で、これ動画で誰かが言ってるのをちょっと聞いたことがあるんですけど、ホンダは高級車を作らせると下手だっていうのがちょっと書いてるのがありまして、お金をかけてる割にはお金をかけたぞというふうに見えない質感っていうのがちょっと残念というのがありましたね。その点ハリアーはすごく内装が質感が高く見えましたね。もう真新しいものが 何かがついてるというわけでもなくて、ホンダ車と比べてその USB の接続端子も少なかったし、なのですが、質感が高く見えるというのは、そこはやっぱりトヨタの方がそういうところがうまいんでしょうかね。ただプラットフォームの面でいくとさすがホンダという感じで、室内は広かったですね。車の大きさでいうと、ハリアーの方が長さは CRV より長いんですよ。長いんですけれど室内の広さでいくと CRV の方が広いんだそうです。実際に2列目に乗った時の足元の広さは断然 CRV の方が勝ってましたね。その方は、その辺りがちょっとそのうまいプラットフォームの、その取り方というか内装を広くする技術はホンダさんうまいですよね。で、こちらターボの方が価格が一番上級なプログレスがこちらになります。このぐらいになるとね、もう乗り出し価格は、500万近いですよね。私は青森県に住んでいる絡みで雪が多いのでちょっと FF だと厳しいんですよ。なのでどうしても4駆を選ばざる得ないし、スタッドレスも必ず買わなきゃいけないので、それを含めるとこの価格を見ると4駆でも車両本体で450万超えてるので乗り出し価格500万ぐらいになりますね。本当にレクサス買うのと変わんないような。でプレミアムがこちらの価格、
てエレガンスだとこちらになります。やはりエレガンスだと、価格もお安くなりますが、やはり装備の面でやっぱり他と比べると見劣りする部分が結構見られます。でハイブリッドだとこちらの価格になります。これがプログレスです。でプレミアム、で最後にエレガンス。まあハイブリッドになると価格がドンと上がりますけれども、まあ、元を取ろうと思ってハイブリッドを購入するのはあまりおすすめしないかな。正直元は取れません。なのでハイブリッドで元を燃費を浮かせようとか元を取ろうという考えで購入するのはあまりおすすめしないかな。でこちらが普通の NA ですね。こちらプログレス。NA になると価格も結構落ち着いてきますよね。プレミアムがこちら。でこちらがエレガンス。はい、こちらになると FF ですと300万を切ってます。ただいろいろね装備面でホイールがちょっと他と違ってたり、あとライトの方も三眼じゃなかったりとか、あと電動シートも助手席は手動だったりとか、そういった面で装備がちょっと省かれる部分が多くなります。で内装なんですけど、大きく分けるとこういう風になります。ターボ車はターボ車独自の内装で赤いステッチの入った感じになってます。で黒とボルトの内装と、あとはこのダークサドルタンという茶色の内装になります。でシートの方がメタルレザーになるとこういう風にちょっとプレミアムなバホン革になります。でそれ以外のものでしたらこちらの合皮になりますね。私こう合皮でも十分にかっこいいと思うんですけどね、このダイヤモンドカットがすごく好きなので。でこういったところもグレードによって若干差が出てきます。カラーは分かりやすくこれだけしかないので、もう選択肢が狭い分選びやすいと思います。おそらくね黒白がおそらく売れ筋ではなかろうかと思います。それでですね、今回は、ちょっと見積もりの方をいただいてきまして、ちょっと見せれる部分だけ。はい、今回はプレミアムの四駆、カラーがスパークリングブラックパール。これはちょっと黒に紫がちょっと混ざったような感じの黒で、さらにパールが入っているものになります。こちらになると塗装の方が若干上乗せになります。まずプレミアムなので車両本体がこちらで、値引きちょっと期待したんですけれども、思ったよりやはりトヨペットさん強気ですよね。 CR-V が出た今、 CX-5 が売れてる今でも、これはちょっと渋いかなと正直思いました。正直ハリアーはちょっともうモデル末期に差し掛かってますので、もうちょっと行ってもいいんじゃないかなと思いました。
て、これは私現在乗っている、車の下取り価格、ちょっと残価設定で買ってるので残価がまだ155万残ってる状態なので、こんな感じになります。はい、で総額がこちら、一応目標は400万切ることが目標だったので、目標はクリアなんですけれど、できれば350万に抑えれたらというのがあったんですけど、そこにはちょっとまだ程遠かったですね。で、主なオプション、まあ大体普通の人がつけるであろう、内装は先ほどのダークサドルタン茶色にしました。で、冬タイヤとアルミをつけています。これがね、ちょっと東北だと必ずスタッドレスも買わなければいけないので、ちょっとねこの分価格が上がります。あと寒冷地仕様にしなければいけないっていうのもあります。あとは、オプションとしてこのスパークリングブラックパールはこれだけ上乗せです。はい、でバックソナーとか、あと寒冷地仕様、ね、これも寒冷地ならではのこれが上乗せされるわけです。で付属品スターターとエアロパーツ、これは、モデリスタとかちょっと高かったので、あえて純正エアロ、一番安い純正エアロを組んでみました。はい、でこの辺はあれですかね、コーティングですね。でフロアマット、ワイザー、ナンバーフレーム、前と後ろ、で冬ワイパー、でこちらになると、電気系のものですね、バックモニターであったり ETC であったり、あとは何だろう、ナビですね、ナビ9インチを選びました。でドライブレコーダーですね。でこちらのオプションからの値引きが114,727円ですね。で車両の値引き15万と足すと、まあ26、7万ってとこですかね。はい、で保険関係になると、今購入すると、まあ、2月には納車できるであろうという感じで、こういった風になってます。でこちらが残価設定5年でざっくり頭金もこのぐらい入れて組んだ時、月々の支払いがだいたいこのぐらいになるだろうという感じです。はい、全体的な感想を言いますと、今回結構CR-V を見てきた時の感想であったり値引きであったりをトヨタの方に結構ぶつけました。ぶつけた結果、ああ車両本体の値引きは相変わらずトヨペットさん結構強気でしたね。やっぱりハリア売れてるだけあって、そんなに値引きしなくても売れてるというのが現状なので、そんなに情報は引き出せなかったです。ただ結構そのネッツさんが結構冬のそのスタッドレス、ワイパー、あとは何だろう、そのあれかな、ナビとか全てパックで安くしますよとかっていうのを私たちの地元の方のネッツさんは結構やってるんですよ。
で、トヨペットはそういうのやってなくて、でそういう話を結構していったら、ちょっと値引きをちょっと譲歩してくれたかなという感じで、で今年末年始にかかってくるので、初売りの時に行くとどうですかと聞いたところ、やっぱり初売りは、まあ、1年の初め、その初売りで結構台数を出さなければいけないらしいので、初売りの段階だともっといい条件を出せるんだそうです。初売りの時が一番いい条件を出せるらしいので、それを狙って車を購入する方は行ってみたらどうでしょうか。これはトヨタさんに限らず、ホンダとかもみんな初売りかなり期待をかけているので、売る気満々ですので、皆さん今の時期でしたら、年末に車を買うよりもその年始初売り時期を狙って、5日とかその辺りですかね、その辺りを狙って、はい、やっぱり車を買うなら初売りを狙った方が得だと思います、というのが感想でした。まあ、そういう感じで今日はハリアーの見積もりを取ってきましたというのを紹介させていただきました。それではまた、さようなら。